you, now where do you go? Hey you, you should let it flow. I do think you care. Do you hear my prayer? それでは食べていきたいと思います。カツオ刺身です。はい、出た車でね、あちこち見てたような感じだったので、これたりしてました。わさびです。わさびで食べる刺身はもう最高ですよ。この辺かな。こんな感じですね。わさび、これちょっとツーンくるやつ。ツーンいきますよ。いいですか、いただきます。うまっ。はい、お鍋の季節到来ですね。20%引きで318円になっております。どうやっていきたいと思います。はい、ちょっと汚くしてるんですけど、チャックのとこからなんとなく横に置いてたコートが模様替えをしてみましたが、マットを置いて、そして今すごい強風がちょっと見えないんですけど、今そうでもないですけどね、ちょっと吹いてきました。With you for the ride, I'm just unprepared. We've come a long way, see how much we've grown. Let's make the best of today, despite the unknown. Please come with me, you can open the door. Now we are free.到着しました。タイレキャンプ場でございます。雨のアルベキャンプ場でございます。これ行ってくかな。ここだと邪魔か。まずお水を汲んで、半ソロじゃないんですね、やっぱ。すごいな。土砂降りって言ってもおかしくないぐらいの日に。やっと設営終わりまして、この時間となりました。
あら、見えないですね。逆光ですね。焼酎ハイボールシークワーサーです。もう4時過ぎちゃいまして、カッパ脱いだとこです。今ウェイ。雨ですかね。こんな感じになってます。こっちはちょっとカヌーとか業者さんのものが並んでて、こんな感じになってます。はい、私のアジトです。はい、今からちょっとね、いつも使ってるガスストーブ的なガスヒーターのちょっとお料理に使えなくなっちゃったんですけど、向きをちょっと上向きにできなくなってしまって、そうするとですね、ガスバーナーっていうんですかね、あっちの方がしかもうお料理使えないっていうことになって、パワーガスでも何でもいいんですけど、それ用のガスボンベがちょっとガスの残量がちょっと少なくて、今買いに行くとこです。はい、お買い得80円で123 5本入ってます。5本。ずいぶん時間経ってしまって、夕方5時14分です。ミニを切っていきます。手時かな。100均の包丁とは思えない切れ味なんですよ。はい、ここはもうこうなってます。もう焚き火できるような雨じゃないです。ということで、次はもも肉切っていきます。はい、もうこれね、つけてます。はい、それでは食べていきたいと思います。カツオ、生ガツオスライス、お刺身です。あちこち見てたような感じだったので、
これ大事です。これだからわさびです。わさび、久しぶり。キャンプで食べるお刺身はもう最高ですよ。はい、じゃあこの辺かな。いただきます。わさび、これちょっとツーンくるやつ、ツーン。はい、いただきますよ。いいですか？いただきます。うまっ。はい、もうね、お鍋の季節到来ですね。かつおだし香る豚ちゃんこ味噌鍋セットってことで398円、20%引きで318円になっております。はい、これをやっていきたいと思います。これね、地鶏だしちゃんこ鍋をスープってことで横綱っていうことですね。はい、すべては火にかけていきます。ちょっと待って。はいじゃあ、そうだね。をします。雨足はどんどん降ります。こんな感じになっています。卵でございます。卵最高ですよ。はい、卵を割って入れます。よし。で、回転します。はい、どうだ。ってことで、いただきます。ちょっと汁少ないんですけどね。私はこのウタルベシェラカップ使って食べたいと思います。ウタルベシェラカップ。いただきます。わあわあ。美味しそうだし。肉ですね、やっぱね、肉。うまそう、うまそう。卵もいい。卵いいんすよ、これ。うまそうですよ、これ。はい。のっけのっけ。はい、湯気湯気。美味しそうでしょ？はい。ネギも入れます。いただきます。お肉からいきます。美味しそうだな。味うまそうだわ。うまいな。うまし。超美味しいですよ。ネギ。
あれ卵とニラいきます。いただき。熱いんだね。甘いな。あったまりますね。あったまる。うまっ。熱い。熱い。おいしい。うまいね。鍋最高ですね、やっぱね。はい、うまい。はい、それではですね、第2のお鍋に行きたいと思います。ちょっとお水を足して、で、白だしを入れて、味を整えていきます。でですね、今日初めて買ったんで、次からこれ使い回しすると思うんで、適当ですね。こんなもんかな。ちょっと濃いめで。お買い得の1.80円ざく切り白菜。もうね、すごいいっぱい量が入ってるんです。ですね。じゃじゃーん。さっき切ったネギ。切ったネギです。ネギね。ネギ好きなんで結構。さっき切ったお肉をね、ちょっとまだ豚ちゃん入ってんですけど、そこに鶏ちゃんも入れていきます。春雨でございます。いつもはね、丸くなったやつ買うんですけど、売ってなくて、今回こういう長いやつになってますね。これね、いっぱい入れても全然大丈夫なんですが、ハサミがあればね、切れるんですけど、いいってことにします。次、しめじ入ります。今もね、包丁いらないので、そのままいくんですけど、
超入るんだな。包丁いりますね、きっとね。そうね、包丁入るな。バラ売りで売ってればやらないでしょうけどね。包丁使わないとダメなやつでしたね。はい。もうごっそり入れちゃって、はい、そして。はい、とどめの豆腐です。豆腐。どうやって入れようかな。こんな風に切って入れちゃいます。はい、入った。入った。入ったね。入ったんだけど、なんかもうちょっと入れたいかな。はい、こんな感じになってました。こんにちは。はい、ってことで、食べていきたいと思います。卵も追加して、美味しそうですね。まず春雨。はい、これ春雨です。春雨。大事なお豆腐でございますね。鍋は豆腐でしょ。きのこ。ネギ。もうね、さっき追加した鶏肉。全部今さっき追加したやつ入れてます。はーい。いただきます。はい。いただきますよ。あ、卵入ってないし。卵が、麺のとこに入る。そう、そう。はい、いただきます。麺じゃないけど、春雨と卵です。はい。春雨と卵。いただきます。あ、うまそうだ、マジで。熱そうだね。うん。うまっ。やんま。そしてこの豆腐。豆腐です。豆腐。うん。いや、豆腐は神ですね、神。で、またネギと卵。ネギと卵でございます。うん。うん。うん。で、鶏ちゃんですね。鍋の鶏肉大好き。大好きな鶏。なんか鍋鶏好きですね、結構。うん。豚とか。うん。うまい。うまい、うまい。あ、うまいな、これ。うん。うん。うますね。はい、ちょっと汚くしてるんですけど、今ここのチャックのとこからなんとなく水漏れしてるような気がして、ここにこう横に置いてたコートがこのチャック沿いにですね、ちょっと濡れてたもんですからね、模様替えをしてみましたが、まあ
こういう感じ、縦にポットを置いてみたんですね。はい。そして今すごい強風が吹いてます。ちょっと見えないんですけど、木の葉っぱがすごい揺れてるんですけど、今そうでもないですけどね、ちょっと吹いてきました。こっちゃん、こらゴロン、かわいい。わあ、ゴロンだゴロンゴロン、鳥だらかもしんないけど、今から煮てからやんなきゃないぞ。ゴロゴラゴラゴラ、名前いっぱいあんだな、きっとな。ゴラゴラゴロ、ゴロちゃん、これあったくも、ごっちゃん、あなたの名前を使いましたよ。ゴロ、うちのゴロはあなたの名前を引き継いだんだよ。ゴロ、そっか、まだいいんだな、お前。かわいいな。ゴロ、ご飯食べてんの？ほら、右が青い目で左が茶色い目でございます。この子ね、かわいいでしょ。やっと会えだ。ゴロ。ハート型。ゴロ。ゴロ。ゴロ。ハート型です。大きい手だな。ゴロちゃん。いやー、ゴロに会えると思わなかったな。ゴロ、どこ行く？ゴロ、ゴロ、ゴロ、こい、ゴロ、こっちこっちゃこ。はい、焚き火できました。バチバチ。いい感じでなってますね。はい、よし。じゃあね、もうじゃんじゃんね、暖かくしていきたいと思います。飲もうじゃないかということで、そうですね。
しぐらいの本貼ってありますよ。高い、安いぐらいですね。うん。ウイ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 。おたげーな。晴れましたよ。今だ、焚き火だ。焚き火だ、今だ。また降ってきたんで、ちょっと焚き火も終わりかなって思います。
綺麗な感じの沢がありますね。空沼橋、空沼橋。綺麗ですね。いい感じに。いつもここ通ると綺麗だなって思ってたんです。また紅葉したらもっと綺麗なんだろうなって思います。